浦戸桂島がのりフェスティバルでにぎわっていたこの日、島の反対側にある浜辺にも多くの人々が向かっていました。震災後、多くのゴミが上がるようになった浜辺を清掃しようと、各地からボランティアが集まりました。今日は桂島のビーチをきれいにしようということで、いろんな団体が自然発生的に集まっていただきました。私は桂島に何度か入ってましたけれども、直接のきっかけは東京の NPO の方が被災した桂島に桜の木を植えたいということで、道案内方々桂島に来た時に、すごくビーチが汚れていて、いつ昔のように海水浴ができるのか大変心配でありました。それで仲間たちと話して、じゃあみんなでビーチをきれいにしようと、昔のように海水浴ができるようにゴミ拾いやろうということで、それぞれの団体が集まって、じゃあ自然発生的に声から声をかけて人に伝わったということで、これが今日の桂島のビーチの清掃につながったと思います。で、今日は遠くからは東京、山形、あるいは県内の各地からいっぱい人が来てくれて、この間1週間前、10日ぐらい前に訪れた時以上、台風のせいもあってだいぶビーチが汚れていたということで、またこれから継続してこれをやっていきながら、昔の海水浴のできる桂島を地域の皆さんと一緒にやっていきたいと思っております。皆さんのご支援もまたよろしくお願いしたいと思います。